佐々木朗希が登録抹消。朗希何したんだよ。朗希だけ抹消かまあ妥当だな。ん？朗希抹消はまあ想定通り。朗希は予定通り。そんな想定も予定聞いてねえけど。え、なんかあったんか。なんで抹消？朗希なんで投げてすぐ抹消しなかったの？前から月曜に落とすって言ってたしな。6連戦なのに？休みなんているのかね。この前かなり球数投げたからかな？もうずっと109超えで前回も160連発してたからね。緊急で間隔空けるだけ。それソースあるん？なんで今日なのかもわからん。予定通りならいいけど、それだったらなんで翌日抹消じゃないのかわからんな。金曜に投げて土曜じゃなく月曜に抹消というのは他球団でもあるが、火曜の抹消はなんだろうなとはなる。交流戦が入らなきゃ他球団だって相手チーム見ながらというのもあるけど、まあ回避しただけとか怪我とかアナウンスはあるだろう。せっかくうまくいったのにね、故障するんじゃ意味ない。球団より佐々木朗希投手の抹消理由は上半身の疲労の回復が遅れているため大事を取ったと発表されました。今日の練習ではキャッチボールする姿はありました。あー長引かないといいけどね。怪我じゃなかったか。よかったよかった。重傷じゃなきゃええわ。まあよかった、これで来ていくなら誰も文句は言わん。怪我じゃなかったか、とりあえずよかった。上半身の回復遅れ、大事を取って抹消だって。とりあえずよかった。こいついつも大事を取られてんな。まあ予定台風だし。まあ大したことないならええわ。疲労の回復遅れといえば大したことなそうに見えるわな。